はい、こんにちは。心理学をもっと身近に、学術系コンサルティングのセカンダリー長内でございます。雑談です。雑談、日清大会での発表のために、コンフィットと大会のアカウント登録をしてみた、とさせていただいたんですが、そうですね、今年度2021年度の日本心理学会での年次大会ですねの発表のためにですね、今回はなんかコンフィットっていう読み方でいいのかな、という、まあ、サイトを使うんですけど、大会ホームページ、大会ウェブサイトに行くと、コンフィットの登録をしなきゃいけないという形になっていて、コンフィットを登録して、その中で、日清の日本心理学会の会員であることを認証して、大会の発表の登録をしていくっていう流れなんですけど。